じめまして。自己紹介をさせていただきます。私は天山女と申します。天山と呼んでください。今、27歳です。独身です。家族は4人です。両親と妹と私です。出身は山口です。今、家族と住んでいます。JBT アニオンと特定看護の試験を合格して、アニオンさんを続けて勉強しています。趣味は本を読むことです。1年間ぐらい訪問看護の仕事をした経験がありました。毎日体温と血圧を測ることや爪を切ったり髪を洗ったりしていました。時薬を飲ませたり汚れ処理をするなどいろいろな経験をもらいました。将来の夢は日本に長い時間働いて看護福祉士になれるように頑張りたいです。以上です。どうぞよろしくお願いいたします。